平和であったミストラルの地は今動乱の時を迎えていた。地の果てより大神官庁ソーンブルト6人の魔将軍に率いられたガルド帝国軍が忽然と現れ、ミストラルに対し侵略を開始したからである。彼らの力は強大であり、烈火のごとき勢いでミストラルの国々を次々と陥落させていく。彼らの目的は創世の時代思考神ファリーナと伝説の英雄竜によってミストラルの6つの大陸に封じられた暗黒神ザガードを復活させ、ザガードの支配する暗黒の世界を作り上げることであった。ミストラルの人々は最後の機会、いらっしゃいませ。ありがとうございました。